まずこちらアイコンで見ていきましょう、はい、年末年始、はい、札幌と東京を見ていただいてますけれども、30日月曜日に低気圧が通過をして、そして31日大晦日に強い冬型に変わる、はい、ちょうど昨日から今日起きたような変化がもうワンサイクルあるという状況です。そしてその後元日から3日にかけては冬型のお天気が続きます。はい、札幌も30日の低気圧の通過時は気温が4度ということで、はい、みぞれもあると思いますけれども雨がしたい、でその後は強い寒気がやってくる形になります。東京はですから、まあ、1日以降しっかり晴れますけれども空気乾いて、そして気温は、ね、結構 寒くなります、まあ、冬の寒さということになりますのでね、はい、元日、特に初詣など行かれる際は十分暖かくして行っていただくといいかと思います。はい、では西日本の方です。はい、西日本もほぼ同様のパターンですね。29から30にかけて低気圧が通過し、31日は強い冬型ということになります。まあ、一旦この29、30で気温上がりますけど、その後またぐっと下がってきますんでね、はい、体調の管理お気をつけください。はい、服装での調節というのが重要となりますね。そうですね、はい、太平洋側では空気も乾きますので、火の元の、取り扱い、火の取り扱いと、それから喉など痛めないように、はい、マスクなどしっかりしてください。はい。